おう、狼よ。新たな手がかりを見つけたぞ。石じゃ。石とは？これを見てくれ。これは？源の子を求めた者が記した書物じゃ。好機を放つ石が祀られた村があるそうだ。うん。どうした狼？ん？そなたの持っておるその妙な形の石、もしや源の子の石か？は、この石、何やら祀られておりました。おお、それは書物に記されていた通りだな。はい、その石のあった祭壇にかぐわしく腰入れ奉てまつる、そう書かれておりました。腰入れ、うん、それはどのようなところじゃ？岩戸の奥の洞窟です。うん、そのようなところから腰に乗り、どこへ嫁に行くというのか。まあ考えても拉致が明かぬな。かぐわしく。ん？九郎様、あの場は戦況の入り口なのやもしれませぬ。そうか、かぐわしくとは源の好機をまとうこと、それを指しておるのやもしれぬな。ああそうだ、私の方も調べが進んだぞ。新たに必要な子が分かった。それは流因の巫女の血、つまり私の血だ。九郎様の血ですが、それは流れぬはず。ああ、流因の巫女とはそうしたものだ。だが源一郎殿の居室でタケル様の故障の手記を見つけてな。何か血を流す術があるようなのじゃ。ひとまずこれをそなたに渡しておこう。さて、我が血を流す術、いかに調べたものか。エマ殿に聞くのはどうでしょう。うん、クスシならば人の体に明るいか。確かにそなたの言う通りかもしれぬな。武士殿の流害治ったようです。ああ、これを武士殿に渡してください。これはあの人の好きなお茶です。皆既祝いに良いでしょう。お主に尋ねたいことがある。はい、何でしょうか。巫女様の血を流す術だ。何故それを求めるのですか。戦況に竜の涙を手に入れ、不死立ちを果たす、そのためには巫女様の血がいるのだ。そうですか。確かに竜院の巫女の血は尋常の方法では流れません。ですがあなたはそれをなす術をお持ちです。不思議りか。はい、こちらを。タケル様が記されたものか。はい、不思議りならば流因の巫女の身に傷を負わせ血を流すこともかなうでしょう。わかった、これで不死立ちがまた一つ進む。巫女様にもお伝えしよう。はい。お伝えした通り、不思議ならば
九郎様の身に傷を負わせ血を流すことが叶うでしょう。ああ、巫女様にもお伝えしよう。はい。その背中の刀はもしや。不思議にございます。それが死なぬ者を殺すという刀か。はい、先方寺の越智の巫女より授かりました。越智の巫女。先方寺の者たちは僧を捨て死なずの探求に魅了されておりました。その末に生まれた偽りの留飲を持つ者、それが越智の巫女たちです。偽りの留飲、そのようなものが。待て、巫女たちと言ったか。はい、多くの越智の巫女が作られ、されど生き残ったのはただ一人にございます。留飲はやはり人のありようを歪めてしまうか。不死立ちなさねばな。御意。狼、エマ殿に話は聞けたか。はい。どうじゃった、何か分かったか。不思議りならば叶うと。そうか、不思議ならば私の血を流すことが叶うのだな。はい。うん、試しにやってみぬか。不思議は本来は抜けぬ刀、触りがあるやも知れません。功を託く、その時でよろしいかと。うん、そこまで言うならそうしよう。戦況に至るための功集めも進んできたな。狼よ、引き続き頼むぞ。源の功績その一つは、源の水が濃く溜まった場所で咲く白い花だろう。はい、落ち谷を探ってきます。落ち谷は城の裏手の林を抜けた先にあるぞ。林の奥にある白蛇のお社、言葉の通りそこから落ちたところに落ち谷はある。まともな道はつながっておらぬが、そなたならば行けるであろう。ああ、そうだ、そなた香炉の残り香は嗅いでみたか。そうか、ならば後で嗅いでみるとよい。かすかだが何やら香りが残っておるように思う。そうか、どうじゃった。はい、何やら木くずのようなものが残っていました。そしてかすかに桜のような香りが。おお、そなたもそう思ったか。ただあの香り桜のようでいて少し違う。どうした狼。あの香り、どこか懐かしい。嗅いだことがあるのか。おそらくですが、思い出せません。そういえばエマ殿が昔城の裏手に桜の木があったと言っていた。
それが関係あるやもしれぬな。お主にと、はい、城の裏手の桜についてな。床桜のことですね。タケル様が故郷より持ってこられた桜です。つまり戦況の桜か。はい、あれは不思議な桜で、春に限らず常しえに咲いておりました。ですが床桜の木も花ももうありません。枯れてしまったのです。何故枯れた。枝を倒り花を持ち去った者がいます。花をなくした床桜はやがて枯れ果てました。床桜の木そのものが失われてしまったのです。狼殿、ほんの少し眉間のシワが薄うなったように思います。九郎様の節立ち、どうか叶えて差し上げてください。ではまた。お前さんか、何の用だ。巫女様を、え？お救いすることができた。わしには関わり合いのない話だ。いや、礼を言う。少し目の影が薄くなったようじゃ。何だと。それで何か用か。茶だ。うまそうな茶じゃ。もらうとするか。しみれ。こいつを飲んでるとエマの父を思い出す。エマ殿の父上とは。道元。あいつは希代の薬師だった。そしてからくりにも明るい。いや、からくりバカの息か。ちとふざけたやつだが、わしの恩人よ。ああ、お前さんの恩人でもあるぞ。どういうことだ。腕を失ったわしに道元が作ってくれた。今はお前さんの左腕にあるそいつをな。もっとも義手作りも初めは思うようにいかず、幾度も幾度も作り直してくれた。どうした。忍び義手をまともに動かす修練者といってな、エマにせがまれ駒やら何やら掘らされたものじゃ。そうしたことを重ね、忍びの牙と呼べる代物となった。いわば、忍び義手は、道元の忘れ形見じゃ。忘れ形見。うん、ずいぶんと経つ。忍びを捨てたわしじゃが、それだけは捨てられなんだわ。
からくり筒が仕込まれていれば、筒薬と組み合わせ、お前さんの忍び義手の牙をさらに研ぎ澄ますことができる。使えそうな筒薬を見つけたら持ってくるといい。ケル様が故郷より持ってこられた床桜、その枝を倒り花を持ち去った者がいます。花をなくした床桜はやがて枯れ果てました。床桜の木そのものが失われてしまったのです。ではまた。それが不思議りか。赤炉、抜けぬとは。奥の院の巫女が言うには、不思議りは抜いた者に死をもたらす刀。お主のようなものでなければ扱えぬ代物か。不思議りを抜き、その赤き刃を見たとき、私も一度死にました。そうか。赤き刃がな。のう、赤炉。不思議りがあれば、本来死なぬ者をも殺すことができる。まこと恐るべき刀じゃ。そうは思わぬか。何がおっしゃりたい。その刀が、お主の手中にある。何を切るか、よく見定めてから抜くことじゃ。行くか、赤炉。ではな。Thank you.
エマ殿に桜の木のこと、そのですが、そうです、何者か、失、持ち去る先、ぎゅ